アルレックス新潟の田中トムです。この度東日本大震災で被災された皆様に心からお見舞い申し上げます。実際にテレビや新聞などの現地の様子を見ると胸が痛みます。募金活動や節電など小さなことでもいいので継続的にやっていくことが大切なことだと思います。被災された皆様は厳しい状況が続くと思いますが、僕たちがサッカーを通じて皆様に元気や勇気を伝えられるように全力でプレーしていきたいと思います。みんなで心を一つにすればこの震災は乗り越えられるものだと思います。力を一つに、チームアズワン。